皆さんこんにちは、ゾンさんです。今回は、スマートフォンの動画編集アプリですねをご紹介していきたいと思います。で、今回はこれから動画を始めたい方やその有料のソフトを使うのって、いきなりだとちょっと難しいので、無料のスマートフォンのアプリから始めてみたいっていう方向けですね、映像をやっている僕が比較して一番良かったアプリを皆さんにご紹介したいと思います。今回は、スマートフォンのアプリを僕3つ、比較したんですけれども、1つ目が、ビデオリープというアプリですね。で、2つ目がインショットで、もう1つが VLLO というブロというアプリがあるんですけど、結論としては一番良かったのはビデオリープというアプリですね。で、今回はですね、それぞれの機能を比較しながら、ご紹介していきたいと思います。まず一番初めにこの僕が気にしているのは書き出しなんですけれども、ビデオリープは 4K という、一番綺麗な書き出しができるんですけど、インショットっていうのが1080p という、少し画質が落ちてしまうのが、最高の書き出しの画素数になります。で、 VLLO っていうのもウルトラ HD で、ほぼ 4K と一緒なんですけれども、こちらも 4K ぐらいの画素数として書き出しができます。書き出しの性能が、インショットの 1080p とかっていうのが、結構画質が落ちてしまうので、これを 4K とかで撮った場合もインショットに入れて、編集して書き出してしまうと画質が必ず落ちてしまうので、これから映像を始めたいなと思っている方もですね、できるだけ映像のクオリティっていうか綺麗さっていうのは、キープしていただきたいので、インショットっていうのは少しおすすめできないかなと思ってます。次はですね、編集の倍速なんですけれども、素材を撮るんですけど、こういう感じで撮って、後から、編集をすると、動画の素材と素材をスピードを変えて、つなげるっていうのをしてるんですけれども、こちらがビデオリープが、最高5倍ですね。で、インショットが4倍で、VLLO と、ブロが4倍というところで、こちらもビデオリープが、5倍というところで、正直そんなに4倍と5倍っていうのは変わらないんですけれども、動画の素材を早くできる方が僕的には良かったので、あとはスローにする時もビデオリープっていうのは 0.12 倍ですね。で、あとインショットブローっていうのは 0.2 倍なので、早くするのも遅くするのも一応ビデオリープの方が、しやすいというところ。あとはですね、テキストとかトランジションとかもあるんですけれども、ビデオリープを使ってると、そのレイヤーを重ねて黒巻き合成をしたり、緑色の部分を抜いたりですね、こういうイメージの動画とか、結構細かいところまで編集、しかもそれが無料でできるっていうところで、なかなかビデオリープっていうのは個人的にはおすすめだなと思います。ただ、実際に使ってみると、正直インショットの、そのインターフェースっていうんですか、なんか直感的に使いやすいのはインショットなんです。なんでかというと、そのアイコン、表示されるアイコンがですね、めちゃくちゃちっちゃくて、全部、1画面大体見れるんですよ。でもビデオリープとかブロっていうのがアイコンが一個一個が大きいので、こう右にスワイプしないと見れないとかですね、ちょっとなんか慣れるまでは時間がかかるかなっていう感じはするんですけれども、使いやすさっていうのは慣れていくかなと思うので、そのやっぱり書き出しの画素数とか、編集のその中の機能の豊富さっていうことを考えると、ビデオリープっていうのを皆さんにお勧めしたいなと思ってます。そこから、もう少し細かい、機能が欲しいとか、トランジションをもっと入れたいとか、スピードをもっと早く調整したいみたいな時は課金をしたりですね、あとはプレミアラッシュっていうのが細かいところまで触れるアプリがあるんですけど、月額1100円ぐらいかかってしまうので、初めはですね、そのビデオリープから、編集を始めて、慣れてきたら、パソコンの編集アプリですね、ファイナルカットプロなのか、ダビンチなのか、アドビのプレミアなのかとかですね、そのあたりは今後考えていっていただければいいと思うんですけど、初めはね、ビデオリープでいいかなと思います。で、今回は、おすすめのスマホ編集アプリですね、ご紹介させていただきました。で、次回はですね、ビデオリープのアプリの使い方っていうのを、ご紹介していきたいなと思います。で、今回は以上になりますんで、またね、ぜひね、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。じゃあ次回はまたお会いしましょう。バイバイ。